カメラマンの横山です。今日はカニというブランドの角型 ND フィルターの色の濁りをカラーチャートを使って検証してみたいかなと思います。で、結論から言ってしまうと、このフィルターは非常に色の濁りの少ない優秀なフィルターだと思います。で、私はですね、基本的にフィルターつけない派ですね。できればつけたくない派なんですけども、だからレンズプロテクターとかもつけないで、基本的にはレンズだけで撮ってます。まあそれでもですね、例えば絞りを開けたい時とか長時間露光をしたい時なんかは、ND フィルターは必要なので、まあできるだけですね、色に影響の少ない ND フィルターを、はい、探してました。で、まあ、今回このカニフィルター、巷ではですね、非常に濁りの少ないフィルターだということで、まあ、今回試してみてますね。とは言ってもやっぱ自分で検証してみないとなかなか仕事では使えないので、はい、今回このようにカラーチャートを取って、フィルターなしの状態とフィルターをつけたものを比較してみました。はい、で、私の仕事柄商品撮影を結構やるんですけども、やっぱりお客さん、自分のところの商品に対して色はすごいうるさいですよね。なのでフィルターをつけて色が濁ってしまうと、まあ、クレームになってしまいますね。ですのでこういう検証をしています。はい、で、照明は撮影用の LED を1灯使ってますね。で、使ったこのカラーチャートがスパイダーチェッカーというですね、カラーチャートになります。で、こちら普段仕事で使ってるやつですね。まあ、ちょっといい機会なので、このカラーチャートのちょっと見方をご紹介したいかなと思いますね。で、一番最初に見るのはこのグレーのパッチですね。はい、で、明るいグレーから暗いグレーにかけて変な色づきが出てないことをまず確認します。で、例えば明るい部分でホワイトバランスがあっても暗い部分で色づきが発生してると、もうそのグレーはホワイトバランスではもう治らないってことになりますね。例えば明るい部分でホワイトバランスを合わせたら暗い部分は色づいてきます。で、逆に暗い部分でホワイトバランスを合わせたら明るい部分がずれてきます。このようにまずグレーの軸がしっかりしている、そこをまず確認しますね。で、そういう目でこのフィルターなしのものとフィルターありのもの、これすべてちゃんとしたグレーが出てますので、変な色づきはないかなと思います。これは大丈夫かなと思いますね。はい、で、次にグレーが揃っていることを前提に、次カラーのパッチの見方をご紹介したいと思います。で、こちら画像編集をしたりするときには色個別に見ていくんですけども、まあ、色を評価するときにはこのフィルターなしのものとフィルターありのもので、何か特定の色が強調されたり何か失われたりしてないかなっていう差を見ていきますね。はい、なので一番左上のこのフィルターなしのものとフィルターをつけたものですね、こちらちょっとパッと見比べていただいて、まあ、ほぼ同じ色を出してますね。はい、なので、まあ、色もずれてませんよっていうことになるかと思いますね。はい、このように、まあ、カニフィルターフィルターありとなしで検証してみたんですけども、まあ、やっぱほぼ色は変わらないですよね。ですので、まあ、仕事でも安心して使えるかなと思ってます。はい、以上フィルター使いたくない派が選ぶ、まあ、色の濁りの少ないフィルターということで、カニフィルターのご紹介をさせていただきました。今回もご視聴ありがとうございました。あ、そういえばスタジオでこのフィルターどういう時に使ってるかっていうと、まあ、ストロボ撮影の時にですね、まあ、例えばちょっと絞りを開けたくて、まあね、当然ストロボを使うとストロボの上調スピードってありますよね。例えば250分の1以上速いシャッタースピードにできないとか、そういう時にこのレンズの前に ND フィルターをつけて、まあ、光量を落としますね。はい、特に大型のストロボを使って、まあ、光量が落とせない場合ですね、ストロボの光の強さが落とせない場合なんかにもこのフィルターは結構役に立ってますね。